まさかマナ弟子イオリくんがいるとは思わないじゃない。そもそもなんで江戸になんかいるんだかねえ。それはこちらのことの葉です、師匠。なぜ師匠が江戸に、なぜ師匠は生きて、いえ、何故師匠は女人のお姿なのです。それに随分とお若い。そこで別人だとは思わないわけね。あなたは師匠その人です、師匠に違いない。宮本伊織の目は節穴ではございません。そっか、参った参った、参りました。そうです、いろいろはしょるけど、私は宮本武蔵本人よ。君の知る武蔵とはちょびっとズレがあるけど、同一人物みたいなものにしても、ここの伊織くんも伊織くんなんだね。柔らかな思考に穏やかな眼差し、愛も変わらずだ。いや、死んだはずの人が現れる、それもとびきり強い人ばかりが。お侍様、あんたもう心当たりはあるんだろ、英霊ってやつにさ。ではこれなる師匠はやはり過去の人物か。そうとも、私たちはもうとっくに死んでいる。答え合わせだな、これは。見るもの聞くもの全て真新しいとばかりの振る舞いは、全て初めて目にしたから。何十何百年の眠りから目覚めてここにいる、セイバー。いい雰囲気のとこ悪いけどね。昔々の言い伝えやら師匠やらで、己をこの世に刻んだ偉い人たち、その影法師、ことごとく人知を超えた魔にしてようなるもの、それが英霊ってものだそうだよ。ならば師匠は、あなたも。私の場合は特殊でね、宮本武蔵が女だった世界からやってきて、この世界の人類に刻まれちゃったってわけ。なるほど。つまり師匠は師匠であって、師匠でなく女であるとおっしゃる。そうそう、そういうこと。飲み込み早いとこも同じなんだね、伊織くん。どこの伊織くんもそうなのかしら。どこの伊織くん？いや、おっしゃる意味がさっぱりわかりません。セイバーはわかるか？微塵もわからないな。まあ、やったことはおおむね同じみたいだから。つまり、おおむね同一人物だが、やや別人。あたりですか？うんうん、それほんと相手の言いたいことをスッと組んでくれちゃうね、君は。でも気をつけなさい。こう見えていろんな世界、いろんな時代に飛んでいるからね、私。伊織くんの知っている武蔵とは比べない方が身のためよ。何万かぶれもしているし、にしししそのようですね。俺、あ、いえ、私を養子に取った頃の師匠とは随分違う。なんというか、昔語りにのみ聞いていた好き放題の無頼観失礼、自由奔放だった頃の師匠のようだ。何？やっぱり男武蔵って長生きする分、一発の文化人になっちゃうの？信じられない。はいはい、そこまで。話を戻すよ。